はいどうもネイル&コーヒーミュージックの田中健です。今回の音楽にまつわる話はドラムの機材買ってよかったものベスト3というテーマでお話ししたいと思います。今回はドラムの機材で買ってよかったものを3つお伝えしようと思います。バンドで、ツアーをね回ったりしていたので、いわゆるねドラムセットっていうのはねこう一式持っていました、ねシンバルとかねスネアとかね、ドラムのスロン椅子ですね、まあ、あとはシンバルスタンドとかね、スネアスタンドいわゆるねこうそれを支えるスタンド系もね、全部、いわゆるフルセットですね、全部持っていました。これからドラムを始めようと思っている人、もうすでにドラムをね始めている人、機材をねこれからどんどん買っていこうとね、揃えようと思っている人、まあ、いろんな立場の人がねこの動画をご覧になっていると思います、ね、いろんな好みもね、人それぞれあると思いますので、まあ、これは違うなとかねこれはそうだなとかね、まあ、自分のスタイルと照らし合わせて、参考にしていただけると幸いです。では早速いってみましょう、第3位からですね、第3位はマレットです。マレットというとね、まあ、スティックになるのかな、まあ、こう先が丸いね、いわゆるこうビブラフォンとかマリンバとかね、を演奏するときに、使うようなものなんですけども、まあ、こういうやつですね、こう先が丸くなったものですね。まあ、スティックだとね、先がこうチップになっててね、まあ、いわゆるねこういう感じのものが多いんですが、ね、このマレットというのはねこう、まあ、綿がついてたりね、こう糸とかでこう編んで丸くなっているものなんですよね。まあこれだとですね、例えばこうシンバルを叩いたりするときに、ね、このアタックがねちょっとこう柔らかくなってくれるので、こうずっと叩き続けるとねこう、まあ、波のような持続音になってくれたりするんですよね。まあ、ねあとねその木のスティックよりもこの接地面がね多いので、まあ、スネを叩いた時もねこうちょっと丸い音になったりします、ね。まあ、このまあ、このマレットに持ち帰るだけで、ね、ドラムの音に変化がつけられる、ね、まあ、簡単に表現の幅が、ね、こう広がるということで、ね、まあ、すごく便利でしたね、買ってよかったものですね。では2番目ですね、ベスト2いきましょうか、ベスト2はですね、キックペダルですね。これねバンドとかやってる人じゃないとちょっとねわからないと思うんですが、ね、こうドラムってねこの日本の住宅事情や、まあ、文化の関係でねドラムセット一式をね、まあ、持つっていうこともそうなんですけども、その持ち運んだりっていうことがね、まあ、なかなか難しいんですよね。そのね楽器の種類っていうかねその揃えるものがね、まあ、例えばギターとかねそのベースとかねに比べるとね、まあそのスネアだったりシンバルだったりねこうバスドラだったりこうパーツが多いんですよね、まあ、なので、基本的にはそのドラムセットっていうのは、ライブハウスにね、置いてあったりします。まあ、練習スタジオでもね、基本ドラムセットっていうのはね、置いてあります。で自分は、ね、その例えば電車とかでねこう移動してね、基本的にはそこにあるセットを使わせてもらうっていうことなんですよね。まあそういう事情からですね、中には、このドラムセットはなんかこう使いにくいなっていうのがね、まあ、出てくるんですよね。まあ、なので、自分の、手足に触れるもの、まずはねその手足に触れるもの、これはね、まあ、いわゆるねその演奏のこうコントロールに関わってくるので、ね、自分に、合ったものだったり、使い慣れたものっていうのをね、まあ、持って行って使うっていうことなんですよね。まあ、手に触れるものっていうのはね、まあ、スティックなので、まあ、これはね、まあ、みんな、まあ、持ってるんですよ。まあ、軽いしね。はい。で、まあ、次はね、その、足に触れるものっていうことで、キックペダルっていうことなんですよね。
で、僕が実際使っているのは、DW っていうメーカーのですね、5000っていうシリーズなんですが、その中の、ナイロンストラップでね、で、底の板がないやつを、使ってます。要は、軽いっていうことなんですよね。僕は電車移動することが多いので、基本的には持ち運びが楽なもの、その軽いっていうことが、僕の中ですごく大事なんですよね。なのでそういう基準で言うと、キックペダルも、軽いものっていうことに、なりました。では、買ってよかったものベスト1、第1位ですね。1位はシンバルです。スティックとかキックペダルっていうのは、こう自分がコントロールするものですよね。なのでここまではね妥当かなっていう気はするんですけど、その後ですね、ここからは趣味というかね、好みというか、その自分のカラーね、自分の色がね、出る楽器になってきますよね。もし僕が初心者でこれからね、ドラムの機材をね、こう揃えていくっていうことであれば、僕は、スネアよりも、先にね、まずはシンバルをね、買うと思います。はい。もちろんスネアっていうのはね、すごく大事だし、ね、そのあるに越したことはないんですけども、ね、まずね、その良さが限られてて、どっちかを買うっていうことであればね、僕はシンバルを買うかなっていうふうに思います。なぜシンバルを選ぶかっていうその理由はですね、バンドサウンドの中で抜ける音だからなんですね。もちろんスネアっていうのはね、こう叩いててね気持ちいいしね、すごくねいいんですけどもね、例えばねこうボーカルのね、なんていうんですか、この音域っていうところとね、近かったりもするっていうのもあるしね、音がかぶりやすいっていうこともあるんですよね。で、一方このシンバルっていうのは、もちろんね、その高い、息の音からね、その低域までいろんな周波数の音を出しているんですけどもね、そのシンバルしか出せないその音域っていうね、そのバンドの中でこう抜けて聞こえる音域っていうのがね、シンバルにはあるんですよね。シンバルって自分のカラーが出しやすいんですよね。もちろんスネアでも自分のね個性っていうのは出るんですが、ライブハウスでね、例えばライブをするときってほとんどのドラマーの人はみんなスネア持ってきますよね。そこで勝負するよりもね、シンバルをね、持っていって、ね、そこで自分のカラーを出すっていう方がね、なんかこう印象に残るんじゃないかなっていうふうに思います。あとね、何よりこうシンバルをね、叩いててね、こう自分好みの音だとね、こうめちゃくちゃ気持ちいいんですよね。なので自分の幸福度が、上がります。ちなみにシンバルって言ってもね、セットだとね、何枚かね必要になってきますよね。なので全部揃えるっていうことはね、後回しでね、好きなやつからね、買っていけばいいんじゃないかなっていうふうに思っています。あとね、僕もその1枚に絞れって言われるとなかなかね絞りづらいんですけども、本当にどれかって言われたら、僕の持ってるやつで、イスタンブールっていうメーカーがあるんですけども、そこが出してるね、12インチの、シンバルですね。こういうやつなんですけど、ちょっと見えますかね、イスタンブールの12インチですね。はい。ちょっとね、12インチって、ドラムをやってない人からすると、何のこっちゃって思うかもしれないんですけど、ちょっとね、特殊なというか、あんまり、みんなが使わないサイズなんですけど、スプラッシュシンバルよりも大きくて、クラッシュシンバルよりもちょっと小さいっていうね、サイズなんですよね。なので、どっちにも使える、ギリギリ使えるっていう感じですよね。あとね、これのいいところは、うちで例えばちょっと練習しようと思うときに、これにねタオルを乗せたらね、こうライトシンバルとして使えるんですよね。なので使い勝手がいいっていうことで、これ1枚選ばさせていただきました。で
では最後に買ってよかったもの番外編、お伝えします。それはね、耳栓ですね。はい、これは買ってよかった、まあ買ってよかったってもうないとね、もうどうしようもないというかね、練習するとき、あとね、ライブするとき、でまあもちろんね、その人のライブを見たりするときもね、もうめちゃくちゃ使ってます。はい、これは本当にね、買ってよかった、まあ、ないとね、こう耳がね、聴力っていうのはすごいドラマーにとってもね、大事なのでね、ぜひ皆さん、耳は大事にしましょうということで終わり終わっときます。はい、いかがだったでしょうか。最後まで聞いてくれてありがとうございます。この動画が面白ければいいねやチャンネル登録よろしくお願いします。それでは素敵なミュージックライフを。